はい、1月5日になりました。まあ、週の真ん中水曜日、完全に平日でございます。なんか未だにね、名残惜しくお正月気分の方いらっしゃると思いますけども、お正月気分は1月1日の最初の1秒だけで十分でございます。気分はお正月でもしっかりと稼いでいきましょう。未来はやってきますからね、お正月は来年からもありますんでね。じゃあこちらどうぞ。今日は1時間だけで申し上げていきます。すでに昨日追加放送しましたけども、とてつもなく利益を上げる最高のタイミングでしたね。振り返ってみると、ここがポイントになったと思います。こちらを超えていったところでエントリーポイント。ね。でなくても、ここでもうすでに上昇ラインに入ってきたなってことは意識しないといけないですよね。でなくても全時間軸をなぞらえてみても、右肩上がりがまだ止まってないわけですから。それこそ何度も言いますけども、日銀の介入でもない限り120円いっちゃうぞっていうのはずっと言ってますよね。日銀の介入でもない限り120円ですよ。これが私の大筋の予想である限り、昨日114円台から今日115円まで、そして116円まで伸びたのは、まあ必然だと言えますよね。で、ここで昨日決済したポイントから、やっぱり同じポイントで決済した方多いんでしょうね。ちゃんと利益を持った方ってのはここで決済して、今、この辺まで落ちてきてます。116円を切るか切らないかっていうところまでは来ると思いますけども、ここでね、やっぱり N を書いてさらに上昇するところが見えていけば、まあ本物じゃないですか。結果はこうなると保証はできませんが、私は今日もね、倍で入っていきます。初心者の方は、この折れ曲がったポイントを超えた時にエントリーすればいいと思いますよ。無理せずやっていただければと思います。引き続き倍戦略、それは変わりません。はい。じゃあ以上でございます。もうずっと利益の問いっぱなしですけども、お年玉、昨日はかなりもらいましたね。結局なんだかんだで10万円ぐらいにはなったんじゃないかなと思いますね。私は10万円近くのまで行きました。まあ7万8000円ぐらいかな。トータルで行きましたね。なんかね、やっぱりね、多少ロットを落とし気味に行ったんですよ。通常でしたらこの倍ぐらい行ってるんですけども、倍とか3倍。昨日はね、ちょっと発注単位落としましたんで、ロットを。ちょっと久々にビビっていたかなってとこです。まあでもね、ちゃんと利益取れたんで、同じですよ。そんなね、10万円近く利益取れれば、1日で、全然いいでしょ。しかも昨日はズームライブ対談してましたからね、対談の間もずーっとね、伸びてましたんで、いろんな意味で、お年玉ありがとうございます。そんな1年の駆け出しになりました。じゃあ皆さんも頑張っていきましょう。いってらっしゃい。